はいどうも、おひまわりマサでございます。さあ今日も楽しくカメラのお話をしていきたいと思います。今日はですね、動画を撮る方、特にアマチュアで僕みたいな趣味で、動画を撮ってる方はですね、ある悩みがあると思います。それがですね、カフェン ND フィルターですね。はい、こいつはですね、動画を撮るときにはね、わりかし必須なアイテムでございますね。はい、可変なので、要は減光するフィルターなんですけども、今このサムヤンの18ミリ用のね、フィルターなんですけども、こうやってフィルターをつけることによって減光、光の入ってくる量を減らしまして、光の調節、例えばF 値を低めにしてボケみを出す、ボケを出したい時なんかは日中外で ND フィルターがない と、F 値が高くなってしまってパキパキの背景がボケない、映像になってしまいますので、こういった ND フィルターを使って減光することによって F 値を低くしたりとか、そういった役割で結構使われます。で、それをですね、基本的にはですね、光を調整するときはシャッタースピード、F 値、ISO 感度で調整するんですけども、それプラス動画の時はですね、この ND フィルターを使って、調節していきます。で、この可変 ND フィルターというものは、ここにですね、こうやってメモリがついておりまして、このメモリを回すことによって、はい、減光具合を変えていこうというものでございます。はい。で、なんですけども、こいつ、まあ、割かしいい ND フィルター、可変 ND フィルター、要は高い ND フィルターは、こういったね、ここにこう、つまみがあったりとかして、どのぐらい、その、このメモリ、要は、これね、見てもらうとね、わかるんですけども、ここのメモリがあるんですよね。で、この下にある、この三角の、ところ、に上の丸印を合わせていきますよ。これによって一番この位置が暗い状態ね。一番この位置が暗い状態。真っ暗ね。はい。で、これを一番小さい丸にしていくと、ね、一番小さい丸の位置にしていくと、減光具合が少なくなるっていうものでございますね。で、これね、いいんですけども、使っててちょっとね、厄介な場面がありまして、例えば、これでいきますと、はい。TT アルティさんの 50mm ね、はい。僕がいつも使ってる、レンズでございます。で、今見えてるこの赤いポッチのところね、赤ポッチね、ここありますね。この赤ポッチのところが、カメラの上面、一番上、真上に来ますね。だから僕がいつも見てる面ですね。動画撮影するときは基本的にこう持つことが、要はここにカメラがこうあって、こう持ちますよね。そうすると、この赤ポッチの部分が上面、上に来るので、僕たちはいつも撮影する人たちはこの面、上の面を見ることが多いんですよ。はい。だけども、はい。まあ、そのフィルターとレンズの相性にもよるんですけども、はい、見ていただくとわかる通り、この、はい、赤ポッチの上にね、この横の、はい、三角、この面が上面に来ないんですよ。だから、こう見てもね、上から見てもわかんないんですよ。横から見て、例えばこう横から見て、この明るさを調整するね、はい、ことが多いんですよね。はい、これまあ三脚に据えてる場合ね、いいんですけども、手持ちの場合、こうやった段階で、こう見た段階で、こう平行がずれてしまうと。できれば、この調節するメモリね、ここのメモリは、やっぱ上に上部に来てほしいことが多いです。はい。で、これね、これの解決法をね、ちょっと考えたんですよ。はい。僕が考えた解決法というものがですね、はい。この面、このね、この面を、メモリのある部分を、はい、同じような状態を反対側にも作っちゃうと。はい。はい。反対側に、はい、もうつけることによって、はい。
例えばここの面をね、ここの三角がある、三角のある真反対の部分に同じように印をつけて、同じ目盛りの分だけ、マスキングテープでこう貼っとくんですよね、はい、はい。そうすると、どこかしらでは見えるということでございますね。ちょっと、このね、TTR さんはちょっとね、ちょっと、おかしな仕様なんですよね。こう、その回によって、はめるときによって、場所が変わるっていうね。例えば今で言うと、ね、この、ポッチの位置が、赤ポッチの真横に来るんですけども、一回外したりとかして、もう一回つけると、また別のところに来るんですよ。はい。今なんかは、ほんとほら、赤ポッチの真上に来るんですよね。今、締め方によって違うんですけどもね、そういうレンズもあるんですけども、そうじゃないレンズなんかは、自分の、毎回同じ部分で止まるようなレンズの時は、自分が見ている上の面で調節してあげるといいかもしれないです。はい。ここにはこれですね。はい。この、例えばね、こう。逆に言うと、どこでも合わせやすいように、この目盛りの部分を2個作っていくって感じですね。こうしておくと、割りかしどこでもね、こう、この調節ができますので、便利かなと思います。はい。単にこう、その反対部分で調節して、まあやり方はね、まあもう皆さんわかると思いますよね。はい。こうやってマスキングテープで、こうしね、その目盛りの部分をまた印つけておきて、貼っといてみたいな感じで。二面あると、どちらでもね、どっちでもいけるようにこう調節しておくと、めちゃくちゃこうやって調節はしやすいかなと思ってます。このね、TTR さんの 50mm はね、ちょっと変な仕様。これ僕、ここの部分がね、ちょっと緩くなってるかもしれないんですけども、この ND フィルターをね、つけるとね、毎回ね、この目盛りの位置が変わるんですよ。だから、はい、前回この辺だったのになっていう位置にないことが多いので、まあそういうレンズもありますけども、大抵のレンズは、毎回ね、同じ位置で止まると思いますので、自分の、要は見てる上の面でこの調節ができるように、こうやってマスキングテープとかを貼ったりとか、僕なんかこう、ちょっとしたヤスリかなんかで、ね、こういう100均とかで売ってるヤスリとかで、こう自分が見たい面の、この、メモリのところを削って白くしてあげて、そこをね、ちょっと赤のマジックとかで塗っておくとすぐ、分かりやすいので。はい。なんかね、こう。なんかこう。こんな感じにしてますけど。いろいろ試行錯誤してあるので、いろんなところにね、こうなんかマーカーで印とかしてるんですけども、結局行き着いたのが、こういったマスキングテープで、自分のつけてるレンズの真上に来るようにしてあげたりとか、この正規のこの メモリの反対側とかにしてあげると、割りかしどこでも結構見やすいかなと思います。はい。というわけで今日はですね、可変 ND フィルターの悩みについて解消していくような動画を作ってきました。この動画が参考になれば皆さんチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。というわけでまた次回の動画でお会いいたしましょう。それではまた。